私たちは何か物事を見るときに自分の考えや思想、欲求などを持って見ています。人からの行為なんてものはコロコロ変わるものですから、そういったもので自分を測ることのないようにしていただければと思います。ここで真ということがとても強調されています。この同州将棋は仏様が使われる人々を導くための方法の一つであるわけです。はい、皆様こんにちは。法華経の話第36回です。春らしいとは言えないほど暑い日が出てきました。場所によっては真夏日を記録するようなところもあるそうです。熱中症にも気をつけてくださいとのことでしたので、皆様大事にお過ごしください。動画の更新は2週間ぶりとなりました。この法華経の話は基本的に2週間に1回のペースで更新をしております。よろしくお願いします。では本日の内容です。前回は諸法実相と十如禅についてお話をしました。大変難解な教えですので説明不足なところもございましたが、まずは諸法実相と十如禅という教えがあるということを覚えていただければと思います。諸法実相と十如禅に関しては理解するという類のものではないかなというふうにも考えています。私たちは何か物事を見るときに自分の考えや思想、欲求などを持って見ています。それゆえに見る対象をそのままに見ることはできず、こうあってほしいとか、こうあるべきだという願望を持って見ているんです。ですから人によって同じものでも見方や捉え方は違います。人間に対しての意見などは本当にこれが顕著でして、同じ人でも好きだという人もいれば嫌いだという人もいます。逆に言えばみんなに好かれる必要などはないということにもなると思います。みんなが自分のことを好きだなんてことはありえないのですから、あまり人に好かれるということばかりを考えると疲れてしまいます。別に嫌われてもいいやと乱暴に生きてよいわけではありませんが、人からの行為なんてものはコロコロ変わるものですから、そういったもので自分を測ることのないようにしていただければと思います。いずれにしても私たちはある意味偏った見方で物事を見ています。一方、諸法実相や十如禅という教えは、そういった偏りのない物事をそのままに見て捉えていくということですから、理解をするというよりは、そのままを自然に受け止めるという姿勢の方が良いのではないかなというふうに思っています。さて、ここから法弁本の冒頭からの部分を釈尊が下をもって説いてくれます。下ですね。二次生尊、欲十戦式、二節下言。その時、世尊は重ねてこの下を述べんと欲して、下を説いてのたまわくと。その時、釈尊はもう一度この法弁本の冒頭からの教えを述べんと思って、重ねて下を説いて仰せになったんだというわけですね。そしてこう始まるわけです。聖王風化領、小天牛聖人、一切修上類、無能知仏者と、こういうふうに始まります。同じ文字数の、ここで言えば5文字ですけども、5文字のものがずっとこう繰り返されていく。そういった形です。で、これを下というわけですね。世をは測るべからず、諸天及び世人との一切主情の類にして、よく仏を知るものなしと。偉大な有志である仏のことは計り知ることができない。天の神々や世間の人々、そしてすべての主情の中で仏をよく知る者は一人もいない。とこう始まるんで、この聖王の部分を取って聖王下ともこう呼ばれたりします。これは全くの余談なのですが、以前関西の方と法華経についてお話をしているときに、ここから下が始まりますと私が言いますと、それって下のことですかと聞かれましたから、下のことですと返事をしましたら、いや、下って言うから下みたいな感じでよくわかりませんでしたとおっしゃいました。いや、そっちこそ下を下っていうのも、それも下ってなんか下ですけど、いや、下より下ですよ。話を戻します。
方便本の冒頭から仏の知恵は大変に深く広いものであるから、難下難入であるということがこの下でも示されていきます。そしてその仏の知恵は仏様と仏様だけがよく理解しうるものだということですね。ただ少しだけ例外がありまして、それは次のように仰せなんです。こうあるんですね。上菩薩衆真力剣豪者とこうあります。もろもろの菩薩衆の真力堅固なるものをば除くと。ただ信ずる力が強い多くの菩薩たちは例外であると。こう説かれているわけです。ここに真力堅固とあります。つまり仏の知恵を理解することができなくても、信ずる力が強い菩薩はその仏の知恵を得るのだということがあるわけです。これは菩薩の中でもとても知恵が優れているものは仏の知恵を理解することができるというんではなくて、菩薩の中でも真力が堅固であるものが仏の知恵を得ることができるんだと、こう説かれているんですね。ここで真ということがとても強調されています。今後この真ということがとても重要なキーワードとして出てきますので、覚えておいていただければというふうに思います。いずれにしても仏の知恵は難下難入であるということがこの下の中でも説かれるんですね。ですから知恵第一と呼ばれる舍利発のような修行者をたくさん集めて、仏の知恵とは何であろうかと推し量っても、やっぱり仏の知恵というのは知ることはできないと仰せなのです。とにかく正門円覚、それから先ほどの真力堅固よりは真が劣る菩薩がより集まって、何とかやっても仏様の知恵にはたどり着かないとあるんですね。そして仏様の知恵は十方世界にあまねくいらっしゃる仏様も同じく手に入れていると示されます。もちろんそれは前回にもありました唯物陽物といってですね、ただ仏と仏が理解するとこうある通りですね。十方世界というのは10の方向の意味で、東西南北、東南西南、東北西北、上下を言いまして、あらゆる世界、空間的な広がりをもってあらゆる世界を表します。宇宙の中にたくさんの星があるように、仏教でも広大な空間の中に多くの世界が存在するとこう考えるんですね。そしてそのあらゆる世界にはあまたの仏様がおられます。大変な数の仏様がいらっしゃるんだと。仏様ってたくさんいるのと思われるかもしれませんが、これも後ほど出てきますが、信じられないぐらいたくさん仏様はいらっしゃるわけです。だからこそ私たちも仏になれるということの証でもあるんですね。一神教の神様のようにとにかく唯一の存在ではなくて、仏様というのはたくさんいらっしゃるんだということが、これは誰もが仏になれるということの証明でもあるわけです。ただ一つ条件があるのですが、仏様として教えを説くのは一つの世界に一人の仏様という前提もあります。一つの世界でたくさんの仏様が、それぞれ教えを説いてしまうと衆生が混乱してしまうんですね。一つの世界には仏様はお一人だとされるわけです。で、これは後ほどですね、多宝仏という仏様が出てきます。この多宝仏は釈尊という仏様の説法の絵座に現れるので、この世界に二人の仏様がいらっしゃるということになるんですけども、この多宝仏は説法はしないんですね。先ほどの一つの世界には一人の仏様と導くための存在としての仏様は一人であるということが前提にありますから、多宝仏は説法をしないということになります。とにかくあまたの大変に多くの仏様は今釈尊がおっしゃる人論な知恵を手に入れられているとこう説かれているわけです。それが次のようなお経文です。少し長いんですけども、ここは大事なところなので、見ていきたいと思います。はい、こういうお経文です。舍利発まさに知るべし。諸仏の言葉には異なることなし。
仏が説くところの法において、まさに大神力を生ずべし。世尊は法を久しくして、後、必ずまさに真実を説きたもうべし。これは意味は、シャリホツよ、心して知りなさい。多くの仏様たちの言葉には何も異なるところはないんだと。したがって仏が説く法に対し大いなる信仰心を起こしなさい。世尊は長い間教えを説いた後に必ず真実の教えを説かれるのであると。こういう意味なんです。もちろんこの真実が指すのは法華経のことです。多くの仏様も長く教えを説かれた後に同じく真実を示す法華経を示される、こう仰せなんですね。さらにお経文は続くんですけども、ここは現代語訳で紹介したいと思います。多くの証文や円覚の教えを求める者に告げると、そなたたちが生死の苦しみを離れて心身の平安を得るために、私は巧みな教化の手段を用いて、証文、円覚、菩薩の三条の教えを説き、それによってあれこれと心を奪われたものをその迷いから解き放とうとするのであると。こう説かれるんですね。方便力をもってそれぞれの機根に合わせ、証文、円覚、菩薩の三条の教えを説いてきた。三条の教えを説いてきたと釈尊は仰せなんですね。これは証文上、円覚上、菩薩上の3つの上で三条の教えということです。つまり、シャリホツに告げたわけですね。多くの仏たちの言葉はみんな一緒なんだと。何も異なるところはない。したがって、仏様が説く法に対して大いなる信仰心を起こしなさい。世尊、仏様はもうみんな、多くの仏様皆それぞれ皆同じように長い間教えを説いた後に必ず真実の教え、この法華経を説くんですよというわけです。そしてここにあるように、そこに至るまではそれぞれの機根に合わせて方便力を使い、証文上、円覚上、菩薩上、三条の教えを説いてきたんだよというわけですね。でここまで釈尊が説かれてきたところで聴衆が、教えを聞いていたその人々が反応するわけです。仏の知恵は難儀難入だとおっしゃるし、方便力をもって私たちを導いてきたとおっしゃった。だけれども、それまでは三条の教えを説いてくれて、それで下脱ができるっておっしゃったじゃありませんか。自分たちはそれでその三条の教えを修行して悟りの境地に到達したと思っていたんですよと、こういうふうに反応するわけです。聴衆からすると、なんで今更そんなことを説かれるんですか、ちょっとおっしゃってる意味が分かりませんってこういうふうに釈尊に申し上げるわけですね。結構言いますね、聴衆も。でこれは一種の疑いの気持ち、釈尊に対する疑いの気持ちを持ったわけです。聴衆たちが釈尊に対して、なんでいきなりそんなことをおっしゃるんですかという疑問を持ったわけですね。こういう時ってなんか雰囲気が悪くなりそうな感じがしますが、これは釈尊の狙い通りでして、このことを同宗正義と言います。この同宗正義は仏様が使われる化道方法、人々を導くための方法の一つであるわけです。人々の頭があまりにも硬くなっている時に、執着を持って硬くなってしまっている時に、一度人々に疑う気持ちを持たせて、そこから真実の教えに導くという、そういう方法です。自分自身が当たり前に思っていることに対して何か変化を起こそうとするっていうのは非常に難しいことですね。もちろんそうやって変化を受け入れることができる人もいますが、多くの人はなかなかそういうふうにはいきません。社会通念になっているようなこと、例えば男の子はこうあるべきだ、女の子はこうあるべきだというようなものは、これは一度思い込んでしまうとなかなか考え方を変えることは難しいです。そこで例えば、なぜ男と女を分ける必要があるのですかというような問いを立てると、私たちは改めて男と女というものを考えるようにもなります。釈尊も残念ながら自分たちの悟りに執着して凝り固まってしまった聴衆に対し、一度疑問を持たせて、
そこから真実の教えに導くという手法を取ったんです。そしてシャリホツはその様子をじっと見てすぐに行動に移すわけです。さすがシャリホツですね。序本で弥勒菩薩が果たした役割を受け入れるわけです。みんなを代表して問いを整理し、自分は分かっていたとしても皆が理解できる形に導こうとするわけです。シャリホツはこういうふうに言うわけです。私は昔からずっと仏様に従ってきましたが、このような説法は聞いたことがありません。今ここにいる相続の男女たちも疑いの心を抱いています。どうぞお願いします。世尊よ、仏様よ。このことを広く説いてください。仏様よ、どういうわけで何度も極めて奥深く不可思議で理解するのが困難な方を褒めたたえられるのでしょうかと。こういうふうに釈尊に問うわけです。そしてシャリホツもこの問いを先ほど仏様が釈尊が行ったように芸をもって釈尊に申し上げるわけです。続きが気になるところでございますが、今日はここまでとさせていただきます。ご清聴誠にありがとうございました。それではまた。さようなら。